皆さん、こんにちは。今日は2クラス一緒に付与の消し方を復習しましょうね。毎日同じ話してる気もするにゃ。ちゃんと聞いてほしいにゃ。そうね、先生からもお願いするわ。では、総裁のおさらいから始めましょう。まず、自分のフィールドの上の方に次に降るお邪魔ぷよが予告ぷよとして出ている時があります。この時に自分のフィールドでぷよを消すと予告ぷよが消えて次に落ちるお邪魔ぷよを減らすことができます。これを総裁と言います。総裁の効果はそれだけじゃないにゃ。総裁をした時、中央にあるフィーバーゲージがたまります。そしてゲージがいっぱいになるとフィーバーになるにゃ。そうですね。短い間ですが、フィーバー中は連鎖の起きるぷよが最初から積まれている状態になります。あとは連鎖の起きる場所を見つけて必要なぷよを落とすだけ。これを利用しない手はないにゃ。普通の連鎖が苦手な人も予告ぷよを総裁してフィーバーになればチャンスができますからね。そう、まさにチャンスだにゃ。それじゃあまず近くの人と対戦してみましょうね。頑張るんだにゃ。あら、アミティさんが相手ね。手加減はしなくてよ。わかりましたか？まだ操作が難しい人もいるみたいにありね。そうね。じゃあ例えば同じ色のぷよを3匹ずつつなげておくといいんじゃないかしら。1連鎖でも操作は操作ですから、いろんな色で3匹ずつのまとまりを作っておけば次に何色のぷよが落ちてきても操作しやすいわ。かも、総裁した直後は邪魔ぷよが落ちてこにゃい。これはフィーバーを狙わない時でも役に立つにゃ。まあ、ともかくやってみるのが一番ね。あ、アミティだ。Yeah!
基礎はわかりましたか？じゃあテストをするにゃ。そうね、本当にここまでわかったかどうか先生と対戦をしてみましょうね。大丈夫だにゃ、可愛い生徒をいじめたりしないにゃ。経験を積むことです。毎日少しずつ続けましょう。